秋の七草に添えて、岡本かの子、萩、カ花屋カ、くず、なでしこ、おみなえし、藤ばかま、あさがお、これらの七種の草花が、秋の七草と呼ばれている。この七草の種類は、万葉集の山の上の奥らの次の歌、二種から言いならされてきたと伝える。秋の野に咲きたる花を及びおり。 柿きかうれば、七草の花。萩の花、お花、な、くず花、なでしこの。おみなえし、また、藤じばかま、朝顔がの花。朝顔が秋草の中に数えられるといえば、私たちにとって、ちょっと意外な気がする。早いのは、七月の声を聞くと同時に、花屋の店頭に、声援な姿を並べ、七月の末ともなれば、 素人作りのものでも花をつける朝顔を、私たちは夏の花とばかり考えがちである。もっとも、朝顔は立秋を過ぎて9月の中頃まで咲き続けるのだから、秋草の中に数えられるのも良いであろうが、特に真夏の夕暮れ時、朝顔棚に並ぶ88に水をやりながら、大きく膨らんだつぼみを数え、 明日の朝はいくつ花が咲くと楽しい期待を持ち、翌朝になってまず朝顔棚に目をやり、濃淡色とりどりの大輪が朝露をいっぱいに含んで咲き揃っている清々しさに私たちはひとしお創業の両味を覚える。ある貧しい母のない娘が瀬戸に朝顔を作り、夕べに火をつけてその蕾を数え、 明日は絞りの着物が3つ、紺のが1つ、2つと微笑んだのをいじらしく見たことがある。だが、秋の七草に含まれる朝顔は、夏の朝咲くいわゆる朝顔、これを個字にすれば、華厳子または春夏と書く、ばかりではなく、ムクゲと気境をも総称してのものである。そういえば、ムクゲも気境も華厳子と同じように、 花の形が上後の形をしている。七草は野生の植物で、花の色はお見苗しの木を除いて、皆紫か紫系統である。秋の野花の色は総じて紫か木、白で、せいぜい華やかなものでは炭鉱色がある。いずれも夏草に見る情熱のほうとうする激しさはなく、 近寄ってみなければ、その存在さえもはっきりしないほどに、つつましく控えめである。秋は、神羅万象が静寂の中に沈潜している。空は底深く澄み、太陽は冷めて黄ばみ、木の葉は薄く色づく。野杖を渡る風さえも、足音を秘めて忍び寄る。かかる自然の環境の中に咲く秋草も、また自ら周囲に同化するのであろう。 かすかに伝えよる絹ずれの音。そこはかとなく心に染む空抱き者。たゆたいがちに哀れを語る諸行のささやき。深くも恥じらいつつひむる情熱。これらの秋は日本古典の物語に関ずる風主である。秋それ自身は無口である。風と草の花によってわずかに打ちいずる風主である。 だが、過疎けき者、か弱き者、必ずしも力なしとは言えない。しなやかさと、新卒なることにおいて、人生の一節を表現し、岩尾のごとき、丈夫心をも、即々と動かす。上代、純朴なる時代に、男女の嫁りし、秋草によする心を聞けば、蛇の長江の乙女、秋づけば、尾花が上に、 つゆの、消えぬべくも我が思うゆるかも。大友のやかもち、我が宿の一枝萩を思う子に、見せずほとほと散らしつるかも。萩、き郷、お見ないしは、私に山を思わせ、カルかカやは瓦を、そしてなでしこと藤ばまは野原を思わせる。これらは、その生えている場所に、 こうはっきりした区別がもちろんあるわけではないが、私はこういう連想を持つのである。それは幼い頃、野山を歩いて得た印象からかもしれない。私は秋の七草の中で萩が一番好きだ。すんなりと伸びた枝先にこんもりと盛り上がる薄格子の花の房。幹の両方に平均に広がる小さい小判型の葉。 朝露にしっとりと濡れた花房を枝もたわわにかろうじて支えているつつましく上品な萩。地軸を揺るがす高原の雷雨の中に羽裏を逆立て今にもちぎり飛ばされそうな花房をしっかりと抱きしめつつ、ふかるるままに右に左に無抵抗に弛緩をなびかせている運命に従順な萩。穏やかな秋の日差しの中に のびのびと枝葉を広げている萩。萩は田舎乙女の純木と都会婦人の洗練等を調和しているかと思えば、小娘のロマン性と中年女のメランコリーを二つながら持っている。その装いは地味作りではあるが、ひそやかな心遣いが行き届いている。幼い頃、玉川原近くの武蔵野に住んでいた私は、 カルカヤに人一倍の愛着を感じる。野原一面に創生するカルカヤは雑草の中に一等地を抜いて搬送している。強靭な養鶏と鋭く尖った刃先は何者も寄せ付けまいとするような冷酷さを示している。その開白色の帆はニヒリストのような白々しさしか感じさせない。巨豪なカルカヤを見れば いつしか敵意を感じて、穂という穂を打ってみたくなる。近寄って手を差し伸べれば、その鋭利な歯は直ちに皮膚を切りつけて構成をとる。幾丈もの傷を手の甲にこしらえながら、口惜しさに夢中ですすきの穂をもぎ折った幼い頃の記憶を私は秋になると懐かしく思い出す。その懐かしい気持ちの底には、 強くて鋭いものに対する矛盾な敵意よりも、なおさら私の心に深く染みついているカルカヤの穂の銀灰色の虚無的な寂しい風習なのである。昭和12年10月。